はい、皆さんこんにちは。動きの骨研究所リハビリセンター理学療法士の西川勝弘です。今日は杖歩きの時の歩き方ですね。麻痺側に体重を乗せようと思うんだけれども、うまく乗せられない、そして膝がちょっとロック気味になってしまうね。このように麻痺側に乗せてくると膝がこうちょっと後ろに体重がかかってしまうなというようなお悩みの方に向けての歩くためのリハビリ動画を今日は紹介していきます、ね、今日の内容をゆっくりと確認しながらですね、できてるわと思ってる方もチェックしてみてください。はい、皆さんですね、ついつい私はもうできてるよと思ってる方も忘れてる方も非常に多くおられますので、そのような方もですね、復習だと思って見ていただければお役に立てるかと思いますので、ぜひ最後までお願いいたします。はい、それではですね、今から歩くところの説明をしていきますが、私の顔が少し切れてしまうかもしれませんが、極力ね、足が映った方が説明しやすいかなと思いますので、ちょっと顔が切れてしまいますがご了承ください。はい、ではですね、こっちいい方が、右がいい方です。そして左側が動きにくい方ですね。そして皆さん、杖で歩いている時に麻痺側を支えてこう乗せてくる、乗せてくる時に感覚が分かりにくい、感じにくいなということもあったりとか、麻痺側に乗せないといけない、乗せないといけないというような思い込みというかね、そのように考えてしまうとすごく力が入ってしまうんですね。力が入ってしまうと太ももの前だったり後ろだったりふくらはぎだったりがカチンとなってしまう。もう本当にね、筋肉がガチガチとなって支えて右足出すような感じになる。これではですよ、長い距離を歩こうとしても疲れてしまうんですね。疲れてしまっては外にまた歩きに行きたいと思わないですよね。ですので、もっと力を使わずに楽にお膝が支えられて体重移動ができる、このようなことを今日は目指していきたいと思います。で、感覚が分かりにくいから力を入ってしまうとか、乗せないといけないからっていうのもすごく気持ちは分かるんですけれども、十分体重は乗せられていってるはずです。立ち上がり方だったりとかね、今までの立つ内容を練習されたら、麻痺側にもしっかり体重はこのようにね、まっすぐかけられてると思います。このように傾いてる方はね、少し気をつけて上半身も確認していかないといけませんが、多くの方はね、乗せられてると思いますが、ここから前に行くとき、これを失敗っていうかね、うまくできてない方がおられます。どのようにするか、はい、ここで今体重が足のですね、このように前に出してて体は後ろにあると、重心は当然後ろの方にかかってきます。そして体を前に運ぶと足の裏の体重が前に移動するんですね。これは感覚的にも、まあ、知識的にも皆さん分かってるかと思いますが、その時に皆さん乗せすぎてしまうので、もっと軽くふわっととかスーッといくような感じで体重移動していければいいかなと思います。じゃあ一度手すりをついて、はい、ここからですね、乗せようと思うのではなくて、腰をスーッと前に運ぶ、これぐらいでいいのと思うぐらいの、この体重移動をまずは確認してみてください。多くの方が歩いて麻痺が支える時に膝がロックしてしまってガチガチになってしまうようなお悩みですから、まずはここで軽くですよ、支えて骨盤をスッと前に運ぶ、もうこのわずかな動きでいいです。こう大きくいく必要はないですから、後ろにある体をちょっとこの足の上に持ってくる、もうここまでを軽くいきましょう。乗せられたらもう足を出してあげてください。
いいですか。皆さんついついね、こうぐっと前に乗せすぎて体が前のめりだったり、ぐっとね反ってしまったりとかしてしまいますから、もう腰を後ろから足の上に乗る、このここだけで結構です。これがしっかりできてこれば、膝がロックせずに楽に支えて足が出せてきます。さあ皆さん、大きいです。普段の動き早かったり大きかったりしますから、もうわずかで結構ですので、それをちょっと確認しながら今日は練習してみてください。歩かなくていいですよ。ステップまでにしておいてください。ステップまでで楽に支えられているかどうかです。それによってお膝が後ろ行くのか、しっかりまっすぐ支えられているのか、大きく違ってきますから、今日は体重移動までを練習してみてください。そしてもしね、このやり方でいいのとか不安な方は、私たちの公式の LINE アットの方にですね、動画を送っていただいて、またねチェックしてほしいということであれば、そういうところをチェックしていきますので、皆さんそのあたりもね、ぜひご活用いただければ、少しでもお体のねお悩み解決できるかと思いますので、ぜひ LINE の方もご登録お願いいたします。